実際私も強盗にやられたことがありますが、その時は本当に今日紹介するそこだけを狙われました。それを狙われることによって私は50万円ほどを失ったことがあります。こんにちは、すみやきです。今日は海外での安全対策として海外旅行でお金を絶対に隠してはならないところトップ1というお話をさせていただきます。なんでトップ1だけの話をするかというと、これがダントツ1位だからです。こんなことしたら強盗やスリにとってはカモがネギを背負って歩いているようなそんな状態じゃないかなと。ウサギをライオンの檻に放つようなものかなと。ここ以外に隠すのであればだいぶ危険度は下がると思うので、なんでこれが危険なのかもお話しするので、最後まで見てしっかりと理解してもらえればなと思います。この動画の信頼性としては、私は19歳の時から海外の一人旅を始めて、強盗天国であるヨハネスブルグですとか、拳銃強盗が多発している南米ですとか、内戦地帯であるソマリアとか、そういったところも行ってきて、その過酷な状況の中で分かってきた、学んできた、そういった生き抜くための知識だと思っているので、ディープなところになると、皆さんそんな危険なところも行かないと思いますし、そんな興味もないところだと思うので、今回お伝えするのはどちらかというと表面的なところで、スリとか強盗に対しての対策についてはある程度気をつければ、ほぼ 100% 間違いなくそういったものを防げるようなそういったテクニックにもなるので、ぜひ身につけていただければと思います。この動画を見るメリットとしては、例えば数年後とかに海外に行った時にこの情報を覚えておけば、この間違い失敗をしないで自分の身を守ることができるので、実際私も強盗にやられたことがありますが、その時は本当に今日紹介するそこだけを狙われました。それを狙われることによって私は50万円ほどを失ったことがあります。なのでそういったことが起こった時に、数十万円でなかったとしても数万円失ってそれで落ち込むよりかは、今見て対策しておけばその将来的に数万円失うその確率がなくなりますので、ぜひチェックしてもらえればと思います。それではお金を隠す場所で一番危険なところなんですが、こちらの写真を見てみてください。どこがお金を隠すのに危険な場所か分かりますでしょうか？結構分かりやすい写真なのでもう分かった方大半だと思うんですが、その通りです。ここです。ここにお金を入れるのは絶対にやめてください。この格好をしていると、もうこの部分にお金であるとか貴重品であるとかパスポートがあるというのが見え見えです。この状態はもう金庫を背負って、はい、この金庫にお金入ってますよ、狙ってくださいって言ってるようなもんだと思います。例えば視点を変えて自分が強盗やスリだったと考えてみてください。こんな格好の人がいたらどう思います？こんな格好の人が例えば夜道を一人で歩いていたら、また昼間であったとしても人気のない道を歩いていたとしたらどう思います？私だったらまさかそんなあからさまにそんなところにお金入れてないだろうって思うかもしれないんですが、でも実際入れてる人いるじゃないですか。そうなったら強盗にとってはもうめちゃくちゃ簡単で、例えば犬を飼っていて犬が大好きな骨をいつも同じところに隠したりすることってあったりすると思うんですが、飼い主からすると可愛いな、もうそれバレバレなんだけどっていうような、それと同じで、もちろんこの腰バッグを服の下に隠しても同じで、強盗はまずはこのへそのあたり、ここにバッグがないかをそれを初めにまさぐってきます。逆になんですけど、この腰バッグをつけてこの腰バッグには全く貴重品を入れずに、これはカモフラージュで別のところに貴重品を隠しておくということであれば、それは話は別なんですが、これがカモフラージュなのではなく本当にお金や貴重品を入れているのであれば、それは海外旅行に行くときには絶対にやめた方がいいと思います。先ほども私が50万円ぐらいを失ったことがあるという話をしましたが、その時は私はバックパック、大きなリュックも担いでて道を歩いてたんですけど、強盗たちはこのバックパックに目もくれずに服の下に入れてあるこの腰ベルトを狙ってきました。そしてやられました。強盗たちはこのバックパックの中身とかそれにはもう全く興味を示さず、ここだけに興味を示してそれを取ってもう逃走していきました。そのようなものなので、旅行者や観光客がここに大切なものを隠しているというのは、もはやこれは多分強盗やスリにとっては周知の事実というか有名な話だと思うので、これはもう絶対にやらない方がいいと思います。ちなみにイスラエルの人たち、ユダヤ人の人たちですよね。彼らも海外を旅行するの大好きなんですけど、なんでかというと彼らは兵役の義務があるんですね。
これは韓国では男性だけなんですけど、イスラエルの人たちは男性も女性も若い頃に兵役をする義務があるんですね。そしてその兵役でお金を結構稼ぎます。そしてその義務を全うした後はお金がたくさんあるので、そのお金を使って若い人たちが世界中を旅したりしています。彼らももちろん軍隊経験があるので強いんですけど、やはりお金の管理には気を使っていて、彼らが開発した方法があります。その開発した方法はズボンのベルトの部分ですね。このベルトがあるところの後ろ側に小さく細長いポケットをいっぱいバーッと作ってるんですね。で、そこに大切なお金を隠しておくというような、そういうようなズボンを開発して履いてたりするんですが、それであれば強盗にも気づかれずに旅ができると思うんですが、まずはこのポシェットのような腰バッグですね。これに関してはお金だけではなく、お金を入れなかったとしても、例えばパスポートですとか、携帯ですとか、カメラですとか、こういったものでなくすと結構大変ですよね。特にパスポートが海外でなくなると相当大変なことになってしまうので、そういった貴重品は絶対に入れないようにするのがいいと思います。なぜならば、ここが一番危険な隠し場所だからです。今日はお金を隠してはならないところトップ1についてお話をさせていただきました。私も今まで相当やられてきたんですが、せっかくなのでこの私の経験を踏まえて皆さんがやられないようなそういった知識をお話ししますので、皆さんが海外旅行をするときにはそういった危険な目に遭わずに安全に楽しい海外旅行をしていただければと思うので、こういった知識を役立ててほしいなと思います。それではまた次の動画で会いましょう。